前回までのあらすじ、なんかアリスを誘拐したカーラは、わ、再起動する？マーカス、もしかしてマーカス生きてたのか、お前。マーカス生きてる。あ、マーカスこいつ死んだなって思ってゴミ箱に捨てられたんだけど、やっぱり生きていたと。この感じはサイバーパンクっぽいな。サイバーパンクの方がだいぶ後のゲームだけど。診断、手がかりを分析する。全システム節電モードで稼働。視覚ユニットマインドパレス損傷。あとは、あー、なるほどね。あとは、あと一個は、あとはねえじゃん。足、あ、足か。あ、足が壊されている。這っていく。足を取り替える。へえ。ハウハウハウ。サイバーパンク2077っぽいな。しかしあれなんですね、足をそう簡単に取り替えることができるんですね。アンドロイドのモジュール化がすげえ進んでて、なんかオタクは自作アンドロイドとか作ってるのかもしんねえな。なんか NVIDIA のアンドロイドのパーツなんかクソくらえ、 AMD 最高、 AMD 最高みたいな、そういう人がいるのかも。すっげえいい感じにモジュール化されてんじゃん。そっか、パソコンなんだな、実質的には。よしよし、はいます、はいます。いやー、でもこんなにたくさんアンドロイドのパーツがさ、しかも普通に使えるやつが置いてあるんだったら、実質ね、秋葉原みたいなもんすよね。秋葉原のあのメイドが100匹してくる通りのあたり、こういうのたくさんありますよね。こういう謎のパーツばっかり置いてある店が。互換性あり、いいね。 AC900 よーいしょよーいしょ。頑張って立ち上がれ。てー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 、ドゥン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 。いや、こういう時こっちに行ってしまうんだよな、私。なんもないか、でも。なんもないだろうなぁと思いつつ、反対側に行ってしまうのが、私のね、差がなんですよな。あんのかな、でもなんか、結構奥まで進めるぞ。結構奥まで、こんだけ奥まで進めるときは何かがあるに違いないと思ったけど、特になんもねえな。仕方ね、行くか、正規ルート。足がおぼつかないのはやっぱり、なんか、あれかな？スタビライザー的なやつがぶっ壊れてるからなのかな？この中にコナーもいたりしてな。しかし、どこなんだここは。アンドロイドの墓場か。お、びっくりした。俺たちが自由に暮らせる場所はジェリコを探せ、ジェリコを探すんだ。ゲッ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 ゲのゲー、朝は寝床でグーグーグー、楽しいな楽しいな、お化けにゃがこうも。うわあ、もう何なんだこの場所は。てか、こんなにたくさん使えるアンドロイドのパーツがさ、たくさんあるってよくないよね。2038年には SDGs、 おお、お前はどこに。うわあ、 SDGs とかもうないのかもしんねえな。
めっちゃいるアンドロイドが。 SDGs とかもう完全に完全に忘れ去られてますな、この世界では。シリンフォーム調節器、心臓みたいなもんか。うわわわわ、これは？いやでもなんかこの廃品からさ、一体自分のアンドロイド作れそうなもんだけどな。互換性なし。仕掛けユニット互換性なし、なんだよ。そう簡単にうまくはいかないか。このなんかねえ、筋トレしてるロボットからはもらえないのかな。筋トレしてるわけじゃないのか。うわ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 、なんだこれ、ホラー界か。くそ、なんかくれよお前、パーツあんだろ。互換性あり、いいですね。 WE900 おっ、はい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 、お前はもう死んでいる。なるほどね。あ、捨てた。なんだよ、あげりゃいいのに。いいね、いいね。ああ、死んでしまいました。でも、アンドロイドなんだから。生きるも死ぬもないって。しかし、こんだけたくさんさ。何？変異体になったロボットがいるってやばくない？サイバーライフやばくない？サイバーライフポンコツすぎない？サイバーライフちゃんとしたロボット作って。お、ボルデモート。よいしょ。こんにちは。こんにちは。私は AK700 型。はいはい。何でもお申し付けください。はいはい。ご用件は？名をいただけますか？こんにちは。私は AK700 型。思いわんが。何でもお申し付けください。プログラムが異常を検出しました。サイバーライフメンテナンスセンターに連絡してください。よいしょ。あ、そういう感じなんだ。逃げようとしてるロボットがいるぞ。オッドアイになっちゃったな。しかしここは何なんだマジで。よーいしょ、なんだろうなこれは。GT100、型番だけ見てもわかんねえな。まあでもねえ、 RTX3000 とかそういう、どういう感じなんだろうな。これは何だろうな。お、やったぜ。ポチッとな。音声プロセッサーって手の中にあるわけ？なるんだ。はいよー。おー、いい感じになりました。おっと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 、おーろろろろ、音が。いやでもなんかもうちょっとアップグレードパーツ欲しいな。なんか、あ、もう登るしかないのか。あ、失敗した。
もうちょっとパーツ探してこいよ。あ、もうダメだ。もう戻れない。もうちょっとアップグレードパーツ探してさ、なんかね、拳銃っていうかマシンガン内蔵、原子力発電可能、あと S2 機関搭載、メガマーカス 90X みたいな、そういう感じになりたかったな。メガマーカス 90X 2周目ではなれるのかな。いやでも何にしても生きててよかったですね、マーカス。私の一番のお気に入りですから、このキャラは。強いから。私どこなんだろうな。自由だ。俺は自由だ。調べる。記憶を調べてんのか？手に取る。これはナイフ。ん？何を外すの？何外すのこれ。え？人間？人間のフリできんの？そんな簡単に？そんな簡単に人間のフリできるように設計されてんの？このキャラクターは。ダメだよー、サイバーライフ。何考えてんだサイバーライフ。どうすんのこの後、政治家にでもなんの？いや、サイバーライフちょっとおかしいよね。死の死から生還。ほら、なんか、ここら辺の選択肢を探すことができれば、ねえ、マシンガン内蔵を S2 機関搭載、100万馬力のメガバーカス146みたいな感じになれたのかもしんねえなー。くっそ、やらかしたぜ。いや、この、ねえ、新しく人間として生まれ変わったマーカスはこの後どうなっていくのか気になりますよね。気になった人はチャンネル登録お願いします。それでは、また次回。